おねだりしてみてほしいの。ダーリン、あなたは私の言うこと全然聞かない。あれほどやめてって言ったタバコもお酒も毎日2箱7缶1日たりとも欠かさず、肝臓やられてお釈迦になっても看病下げないんだから。あいや、こういうテコでも聞かない。あなたのハートは真っ黒です。言いたいことは言わないし、行きたいとこからやりたいことまで決めてるくせしてだんまりさん、ね、そんなのバカみたいじゃない。そうじゃないじゃないじゃない、いつも思わせぶりな感じで察してほしい感じで、わざと口にしないのずるくない？バカじゃないの？お願いダーリン、見て聞いてほしいのは形のないもの、バカにしないわ、見て聞いて覗いてよ、瞳の奥の方まっすぐ見つめて、おねだりしてみてほしいの。ダーリン、私はあなたの気持ちを全然知らないわ。あれほどけなげに見つめてきたのに今ではすっかり知らんぷり。知らんぷりっていうか、それってあぐらかいてるだけなんじゃないですか。ぶっちゃけ下崎さんず、あなたのおかげで私のハートはボロボロです。釣れない時は釣れないし、そっちがなかなか言い出さないからいつも私が勝ち取るじゃん。なんだかバカみたいじゃない。そうじゃないじゃないじゃない、どこか足元見てる感じで、手踏みされてる感じで、何それ、駆け引きやら勝ち負けじゃなくない？そういうめんどくさいことしてるからめんどくさいことになるんだよ。寡黙なダーリンね、聞いて、切なさは飾りじゃないのよ。よそ見しないで、逃げないで、触ってよ、心の奥の方。一瞬のことじゃない、おねだりしてはくれないの。言葉にできない欲望さはしたたかさではないのよ。ほんとそれな、甘えてないで口に出してよ。もうちゃんとこっち向いてったら。お願いダーリン、見て聞いてほしいのは形のないもの、ばかりしないわ、見て聞いて覗いてよ、瞳の奥の方。寡黙なダーリン、寝てないで暴いてよ、私の素顔を。お願いダーリン、心の奥の方まっすぐ見つめて、おねだりしてみてほしいの。お願いダーリン。